こんにちは、こんばんは、クリームです。今回は牢山初男選手のまとめ動画です。極真空手の創世期に選手として活躍し、強烈な下段回し蹴りを武器に戦いました。極真空手の他にもキックボクシングや太極拳などの経験もあり、鋭い打撃や強靭な足腰から繰り出される攻撃は画面越しからでも伝わるほどの威力です。主な戦績は第5回全日本空手道選手権大会では優勝、第1回世界大会では準優勝と輝かしい戦績を残し、特に第5回全日本空手道選手権大会の決勝の山崎輝友との試合は名勝負として今でも語り継がれるほどの激闘です。現在は指導者として活躍されており、70歳とは思えない軽やかで力のある動きを SNS では見ることができます。それではまとめ動画をどうぞ。その準々決勝の第1試合、牢山初男三段右側、そして二宮白光二段左側、はい、ゼッケン8番の牢山、ゼッケン9番の二宮、さあ3分間の試合に入りました。まず右の低い蹴りを見せました二宮。牢山選手は今年25歳、一方の二宮選手また右の蹴りを見せましたが19歳、上り方の選手です。逆右ですね。あっといい伸び、突きを見せました。伸びのある突きを見せました牢山。小手で打ってますね。制限もありませんね。牢山選手非常に小手を使いますね。普通は下突き制限を使うんですけどね、はい、彼は小手、手のひらですね、手のひらで打ってますね。今の制限ですね、はい、後ろへ下がりますね。繋がりません。牢山は突いてます。牢山がいい距離であの突きを見せますね。あっと、綺麗に決まっております牢山。同じところ攻めますね。いいですね。再三見せます牢山の右の突き。下段突きが中段ですね。中段ですね。そして同じところ、はい、うまいですね。朗報です。非常に落ち着いてますね。よく見て、二宮選手飲まれましたね。体重の乗った突きを見せます牢山。カウンターで入ってますね。力ですね。あっていずれもその同じところ、蹴りでそして突きで攻撃されました二宮。重い右の低い回し蹴り牢山。もう一つインサイドに持っていきました。ちょっと手が出ます。二宮、ここでやめの対抗がなりました。試合終了でいたしましょう。判定赤4本。順当ですね。大きなポイントの差を持ちまして、牢山初男三段、まず準々決勝を勝ち進みました。準決勝進出決定であります。準決勝第1試合、8番牢山初男、右側、左側、ゼッケン25番、佐藤勝明。佐藤選手は、このオープントーナメントの第3回優勝選手であります。今日も優勝を狙いまして、佐藤選手としては2度目の優勝を狙いまして、これまでのところ、非常に安定した試合ぶりで勝ち進んでまいりました。さあ、試合が開始されました。まず軽く左の前蹴りを見せました佐藤。思い切った左の低い回し蹴りを見せました牢山。そして牢山の、はい、短い突きです、はい、短い突きが出ております。同じ場所ですね。左の脇腹を狙ってますね。同じ場所に持ってきますね。これは計算が生きていることでやりましょう。失礼と思いますね。体を乗せて
これまでの予選の4回戦までには見せませんでした。飛び上がっての技を見せます佐藤、ゼッケン25番左側です。蹴り合ってきましたね。じわじわと止めといて、蹴りなり少ないで決めると。今のいい感じですね。体が崩れてたから効かなかったですね。しかし、チャンネルです。飛び膝蹴りを狙いました佐藤。ガンガンありました。今、矢部の太鼓が鳴りました。延長の2分間終了です。いいですね、非常に。はい、ありがとうございます。判定は赤2本出ました。赤が2本出ました。これで主審が赤ということになりますと判定勝ちが決まります。主審赤、主審赤、堂山選手決勝進出決定であります。予想通りこの決勝に勝ち残りました。64番山崎照友2段。この山崎照友2段は第1回のこのオープントーナメントに引き続きまして2度目の優勝を狙います。一方の鉄拳8番堂山初夫3段はキャリア10年初優勝をかけましてこの後の決勝に臨みます。この注目する決勝戦の主審は大山茂6段。山崎の蹴り、そして大山の浮きがポイントになると見ていいでしょうか。早くも山崎が右左、左に発し低い、そして高い蹴りを見せました決勝戦。落ち着いてますね、大山選手。キャリア10年、大山、その山崎の蹴りを読んでおく。癖分かってますね。回し蹴りが出ております、大山。脇腹に今度は近い回し蹴り、大山非常に回っていいところに大山の回し蹴りが決まって左で牽制しておいて右の突き大山。残り1分となりました。3分間で争われておりますこの決勝戦、すでに2分を回っております。右の突き鋭く決まりました大山です。右の中段突き、いずれも中段突き。大山、大山のあの再三の右の突きがポイントになってるでしょう。全部蹴りを受けられたんですね。あと決勝戦残すところ10秒を切りました。これまでのところポイントでは大山が抑えている。もうほとんど時間がありません。さあ矢部の体育がやがてになろうというところ。睨み合いです。今矢部の体育が鳴りました。そして後半に入っては山崎に出なせたあと、飛び込んであの右